ここだと水の流れる音がね、ここもね、ちっちゃく凍ってますね。どこの間が見えないんですね。じゃあ、帰ろうかな。よいしょ。ふう。
暑い。いや、最後またスノーシューか。安いな。食べた。はあ。
よくこれ処理したな。暑い。ああ、到着。